子供と思って油断してしまいましたか。私のウィークポイント、それは優しすぎることです。嘘つけ、思いっきり本気だったではないか。負けた上につまらない言い訳されるとこっちまで情けなくなりますね。可愛げのないガキどもですね。この借りは必ず返させてもらいますから覚えておきなさい。よし、戦利品をいただいて城に戻るぞ。あ、殿下、私トイレ行ってきます。エトナ様が逃げた？ということはもしかして俺たちが運ぶんすか？俺たち、エトナ様に雇われた家来で殿下の家来じゃ。エトナの家来は俺様の家来、俺様の家来は俺様の家来だ。分かったらさっさとしろ。そんな、まあまあ、あんた次の赤い月で役目は終わりだろ。それもそうっすね。分かったっすよ。ええ、はい。本人は全然気づいてません。そうか。それにしても、あの薬を飲んで生きているとは信じられん。このまま完全に回復されたら厄介なことになるな。ご安心を。私にお任せくだされば、魔王の座は必ずやあなたのものに。その言葉、偽りなかろうな。はい。その代わり、わかっておる。私が魔王になった暁には、例のものはお前に返してやろう。
悪逆非道の限りを尽くしてきたラハール殿下にとうとう正義の鉄槌が下る時が来た。おい、そして亡き殿下の意志を継ぎ魔王の地位につく決意をするけなげなエトナ。人を勝手に殺すな。さよなら殿下。殿下の財産や権力は全てエトナがいただきます。とんでもない女だな。次回、超時空美少女悪魔エトナ第2話、女王エトナ誕生。魔界の闇に美少女が舞う。この大嘘つきめ。よく来てくれたね、フロン。見てごらん、お前の好きなユイエが花を咲かせたよ。まあ、綺麗。私、ユイエの花って大好きです。素朴だけど明るくて元気な気持ちにさせてくれるから、私もこの花みたいになれるといいな。フロン、これから私が言うことをよくお聞き。大天使ラミントンが天使見習いフロンに命じる。魔界へ赴き、魔王クリチェフスコイを暗殺せよ。え？第2話、天使見習いフロン登場。ここが魔王クリチェフスコイさんのお城。それにしてもどうして大天使様は私を指名されたのかしら。私なんかよりフルカノ様の方がよっぽど適任なのに。それよりも暗殺だなんて、大天使様は何をお考えなのかしら。大天使様、大天使ラミントン様はおわすか。騒がしいよ、ウルカノ。小鳥たちが逃げてしまったじゃないか。小鳥などどうでもよろしゅうございます。私の問いにお答えくださいませ。フロンに魔王クリチェフスコイの暗殺をお命じになったとはまことでございますか。あ、本当だよ。なあ、何故にございまするか。魔王クリチェフスコイといえば、あの忌まわしく汚れ腐りきった魔界の支配者でありますぞ。あやつを暗殺するのであれば、この天使長ブルカノに命じられるのが筋でございましょう。それをあのような天使見習いなどに。ラミントン様はフロンに甘すぎます。私は納得がいきませぬぞ。そんなお前だから任せられないのだよ。それにこの役目はフロンにしか果たせないのだ。何も見つからず侵入できたわ。人間界で確かくのいちだったっけ、ちょっぴり憧れてたのよね。私って意外と才能あったりして、ニンニン。それにしても本当にこんなことしていいのかな。
先輩の天使様たちは悪魔を悪く言ってるけど、実際にはどうなのかしら。まだ一度も会ったこともない人を噂だけで決めつけるのは良くないよね。いくら大天使様のご命令とはいえ、知らない人を暗殺するなんて良くないわ。じゃあ、知ってる人だったらいいわけ？いいわけないわよね。知らない人もダメ、知ってる人もダメってことは…何者だ？俺様の寝室の前で一人漫才してるのは。いっててててて、何をするか。ごめんなさい、びっくりした勢いでつい。あれ、この人も悪魔？こんな子供みたいな悪魔もいるんだ。で、お前は何者なのだ。私ですか。はじめまして、暗殺者です。あ、いけない、暗殺者が暗殺者なんて言っちゃった。お前、果てしなくアホだな。まっ、初対面の人にアホだなんて失礼ですよ、あなた。人の寝込みを襲いに来る暗殺者の方がよっぽど失礼だと思うな。なるほど、それもそうですね。これは大変失礼しました。こいつ本当に暗殺者か。今回は失敗したみたいですから、ひとまず退散します。ではまたお会いしましょう。それまでお体を大切に。おい待て、誰かおらぬか。もうこんな夜中に大声出して、怖い夢でも見たんですか、殿下。バカ者、暗殺者が侵入したのだ。え、警備のクリニー隊は何をしていたのだ。みんな酒かっくらって寝てますけど。この役立たずどもが。叩き起こせ、今すぐにだ。暗殺者を追跡するぞ。Thank you.
してたのに、なんかやる気そがれるな。つべこべ言うな、さっさと捕らえろ。あいあいさん、プリパニカ、私を守ってくれるモンスターよ、出てきて。天使言語殿下、あの子天界の住人みたいですよ。そんなことはどうでもよい。天使だろうが神だろうが、俺様を敵に回した奴には死の恐怖を味わい尽くしてもらうのだ。覚悟しろ。みんな無理しなくていいからね。危なくなったら逃げるのよ。逃がすな。邪魔者は蹴散らせい。何者です？あなたでしたか。脅かさないでください。で、そちらの状況は？ええ、まだ万全とはいかないようですが、なんとかなるでしょう。そうですか。あなたには無理をさせてしまって。いや、これは私の方から持ちかけた話ですから、気にしないでください。ところで、彼女の方はどうなりました？無事にラハールと接触したのですか？無事とは言い難い状況のようです。しかし彼女なら大丈夫でしょう。随分と信頼しているのですね。ええ、あなたが彼を信頼するのと同じようにね。
がちですね。悪魔ってみんなこうなのかしら。仕方ありません。少しの間眠ってください。おっと、そうはさせないわよ。ファイヤーファイヤーパパリスク、先手必殺炎よ、あの子を焼き払え。あ、ごめん、殿下。俺様の髪が。よくもやってくれたな。俺様のキューティクルを奪った罪は重いぞ。100万倍にして返してやる。逃げようが無駄だ。これは自慢だが、執念深さで俺様の右に出るやつはいない。へえ、そうなんですか。すごいんですね。お前、俺様のこと舐めてるだろ。
いや、ただの天然でしょ、あれは。じゃあ、私も一つ自慢しちゃいますね。でも、これは大天使様からいただいたアイテムがないとできないから、一回きりですよ。いいですか？ちゃんと見ててくださいよ。殿下、私たちあの子の天然ペースに強引にはめられてる気がするんですけど。ドリアンドラゴンドラニアーゴン、いでよドラゴン。殿下、これと戦うんですか？らしいな。手こずらせてくれたではないか。どこのドイツに頼まれたのか知らんが、このラハール様の命を狙うとは、来世まで後悔させてやるぞ。え、ちょっと待ってください。どうして私があなたの命を狙うんですか？何？私は天使見習いフロン、大天使ラミントン様の命により、魔王クリチェフスコイさんを暗殺しに天界から来たのです。お前、親父を暗殺しに来たのか？親父？ということは、あなた、魔王さんの息子さん？どうやら、天界には魔界の情報が全然伝わってないみたいですね。せっかく天界から来たのに、残念だったな。親父なら2年前に死んだ。なぜ泣くのだ？だってあなたのお父さん死んでしまったんでしょ？もうお父さんに会えないんですよ。そう思ったらあなたがかわいそうで。は？お前アホか！お前は親父を暗殺しに来たのだろ？そのお前がかわいそうだと？じゃああなたは悲しくないんですか？悲しいだと？そんな感情を持ち合わせておらん。そんなはずありません。愛する人に会えなくなったり、大切なものを失ったら涙が流れるでしょ？心が痛むでしょ？ふん、お前の言ってることはさっぱり理解できんな。どうして？どうしてだと？それは俺様が悪魔だからだ。悪魔はみんな
悲しみを知らないんですか？そうだ。悪魔は悲しみなど知らん。それが本当なら、悪魔は愛も知らないってことですか？悲しみというのは、愛があるからこそ生まれるものなんですよ。そうだ。悪魔には愛もない。そんなの、悲しすぎます。こいつ、母上と同じようなことを。バカバカしい。愛だと？愛が何をしてくれるというのだ。愛に何の意味があるというのだ。その愛が母上を殺したのではないか。俺様は愛など認めんぞ。悪魔が本当に愛を知らないのなら、天界の住人として放ってはおけないわ。大天使様は魔王さん暗殺を命じられたけど、これも神様のおぼし召しかもしれない。そうよ、悪魔が本当に悪なのか、悪魔が本当に愛を知らないのか、自分の目で確かめるのよ。愛などくだらん。そんなもの俺様には、悪魔の俺様には必要ない。だとしたら、悪魔は天界にとって大いなる脅威となるでしょう。大天使様の命令を果たせなくなった今、私の取るべき道は悪魔の正体を知ることだと判断しました。悪魔が本当に愛を知らないのか、この目で見極めさせてもらいます。そして必要なら、暗殺命令のターゲットをあなたに変更します。面白い。望むところだ。悪魔の恐ろしさを永遠に刻み込んでやる。そのお天気な脳みそにな。ああ、暗殺者。しかも天使を仲間にしてどうするんですか、殿下。でも、これで殿下の目を私からそらせるかもね。ラッキー。心優しきエトナの情けにほだされ、一時は改心したかに見えた極悪天使フロン。極悪天使。しかし三つ子の魂100までか。罪もない悪魔を次々と虐殺していくキラーマスイーンへと早変わり。キラーマスイーン。ついには謎の宇宙怪獣に変身するフロン。魔界に今世紀最大のピンチが迫る。宇宙怪獣。よし、こうなったら私も変身よ。次回、美少女宇�宙刑事エトナ第3話、エトナ VS 宇宙怪獣フロン。魔界の正義は私が守る。ああ、私も宇宙刑事やりたいです。ダメ。給料だと？はい、今日はプリニー隊の給料日なんです。それはさっき聞いた。どうして俺様がお前の家来の給料を払わなければならないのかと聞いているのだ。だって私の家来は殿下の家来なんでしょ。だったら殿下が給料を払うのは当たり前じゃないですか。鋭いところつきやがって。わかった。ではプリニー隊の給料をいただきに行くぞ。貯めたお金は？これは俺様のお小遣いだ。誰にも渡さん。結構さい。この辺りで一番金を持ってるやつはどこのどいつだ。どいつのところかお宝を根こそぎいただくぞ。ラハールさんっていつもああなんですか？うん、いつ
つもああなの。ああいうタイプの人は天界にはいなかったですね。そりゃまあそうだろうね。でもこのくらいのことでびっくりしてたら魔界じゃ生きていけないよ。はあ、カルチャーショックです。第3話、小さな優しさ。Bye.